こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はアロハハワイクオネハーナウを取り上げたいと思います。この曲はガバイカプオカラニヒュイトさんが作った曲なんですけれども、ナタリアイカマウさんとかアレアあたりが歌ってアルバムに収めていたりします。とってもメロディーの美しい曲なんですけれども、早速1番の歌詞を見てみたいと思います。アロハハワイクオネハーナウ。私の生まれ故郷であるハワイは愛すべき場所なんです。タイトルにもなってるこんなフレーズから始まるんですけれども、まず私の訳からご紹介してみたいと思います。愛するハワイ、私が生を受けた場所、緑生い茂るハワイ島からニーハオ島まで、島々は真珠の霊のように連なっている。そう、まるで代々ハワイを守り治めてきた偉大な人々を飾るように。こんな風に訳してみたんですけれども、マイハワイークはウリオケオネニーハウ、ここのところが緑生い茂るハワイ島からニーハウ島までというところですね。このマイがどこどこからで、このアがどこどこまでっていう意味合いがあります。東のハワイ島から西のニーハウ島までこうずっとこうハワイの島々連なってる列島をこう鳥の目線で見渡しているような、そんな感じがあるなと思います。そしてヘレイモミオエヘベヒのナーラニと続くんですけれども、この不定冠詞ヘが来て、その東から西に連なっているハワイの島々のことを説明しているんですね。このオエと呼びかけてるのが、あなたと呼ばれてるのがハワイの島々で、そのハワイの島々がヘレイモミであると。レイモミっていうのは真珠の霊ですけれども、ハワイの島々はまるで真珠の霊のように美しく連なっている。そしてその島々はのナーラに、ナーっていうのは定冠詞の複数の形ですけれども、その島を守り治めてきたラニたちのための飾りであるかのように美しい島々であると、そんな歌詞なんですけれども、この後タロイモの種子プラプラは永遠に命をつないでいくっていうような歌詞が続いてるんですけれども、いきなり何って感じなんですが、ハワイの人々の、始まり祖先がタロイモと始まりを同じくするっていう、神話がベースになってるんですね。そんなこう壮大な世界観を思わせるメレなんですけれども、3番の歌詞を次見てみたいと思います。まず私の訳をご紹介したいと思います。滝の水は流れ落ちる、上から下へ、天からもたらされ、あのそびえ立つ山の頂へと流れていく。偉大なる水、それはカーネの力そのものである命の源。こんな風にハワイの水の豊かさが歌われるんですけれども、ハワイ語を見てみますと、オカバイレレ、バイレレっていうのは滝ですね。ハニにイホネイ、イホネイ、下に向かってですけれども、ハニには溢れ出す、溢れ出す、溢れ出して流れ落ちていく滝の水はマイルナ天からもたらされ、イラロ下に向かっていく。この下向きっていうその方向についてさらに説明しているのが次のイナーパリキイキですけれども、高くそびえる山々に向かって雨がもたらされると。そしてその水の説明が次不定冠詞へで始まる文章で語られています。ワイワイの偉大なる水なんですね。その天からもたらされる雨というのはカワイオラアカーネ、そしてその偉大なる水というのはカワイオラアカーネ、アカーネっていうのは
カーネ四大神の一人ですけれども、カーネが命をつなぐ水であると。カーネの水と訳すと、カーネが所有している水みたいにも読めるんですけれども、おではなくてあが使われているカーネが、カーネのではなくてあは、ここはガーと訳した方がいいんですね。カーネが生み出す、カーネの力でもって水が循環する、そんなイメージで読んでいいと思うんですけれども、水が、上から下へっていうのは当たり前じゃないかって感じなんですけども、そうじゃないんですね。太陽に照らされて水が蒸発して雲になって、雲がやがて雨を降らして、でそれが山に向けて降って、それが集まって川になって、そしてまた海に向かって流れていってっていう、そういう水の循環があってこそ、ハワイの島々の生きとし生けるものが命をつないでいく、そんなハワイのありのままの自然が歌われてる、そんなメレなんですね。今日は1番と3番だけの箇所を見たんですけれども、ズーム講座の方ではじっくりこのメレの世界観というかハワイ語を細かく見ながら辿っていけたらいいなと思っています。よかったらそちらの方も見ていただけたら嬉しいです。メレを読むためのハワイ語ミニ講座終わります。